揺らめく炎が楽しめるクラシカルな暖炉。この炎、手をかざしても熱くないんです。実はこれ、火を使わないファンヒーター。設置工事も必要ないし、電源を入れるだけで本物のような炎が楽しめる。冬は温風、夏は送風で一年中使えます。薄型だからどこにでも置きやすい。お子様やペットがいても安心。暖炉を置くだけでまるで別荘のよう。この炎の揺らめき、ずーっと眺めちゃいますね。